ございます。本日は、まあ、月曜日、週の初め、すごいワクワクしますよね、週の初めって。いや、ジャンプ出るじゃないですか、ジャンプ楽しみ、帰ってみるの。あとは、まだやっぱりアイスコーヒーがね、美味しい季節ということで、うまっ。あ、この苦味好きなんだよな、セブンので。苦いものを食べた後、すぐにね、甘いものを食べると結構カロリーが軽減されるって、ツイッターの方でね、紹介されてますよね。うん、確かにそんな気がする。まだ都市伝説のね、レベルの話だけども、ドーナツってゼロってなる、こう丸くなってるでしょ。あれってカロリーゼロみたいな意味合いもあるみたい。コーヒー甘々うまっ。というわけで本日はね、バリバリの回線、あれをねちょっと試してみようかと思うんだけども、その前にちょっとね、更新行ってくるわ更新行ってきます。考案だな。ちなみにカズさん、多分ゴールドなので結構早めに終わるかと思います。行ってこよう。ただいまでございます。8時半受付開始、ほんで9時半から講習開始の10時終わり。早く終わったじゃん。ゴールド最高で、しっかりね、しっかりちょっと見せねえけど、ゲットしてきました。写真ぐらい見せようかな。いや、多分ね、この公安のカメラのなんか画質上がったと思う。そして公安あるあるだけど、運転免許の更新に3000円かかるんですよ。ほんでハガキにも3000円って書かれてるんですけども、なんか公安の なんとか料金ってそれ任意ですよ。でも子供たちのためにとかなるから、もうすごい出さざるを得ない雰囲気が出来上がるからね一応払っといたけどさ、ほんと現金3000円だけしか持ってかないだと自動的に3000円しか払えなくなるので、どうしても払いたくない方はね、そういった方法もあるかと思います。ハガキに3000円って書いてあったんでみたいな言うとね、また両親は傷つか、いや傷つくな。うん、まあ、というわけでピーカンなんで、ちょっと今から早速行きますか。さーて、今日もちょっとでかいぞ、今回の賞金は。よいしょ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 。あ、天気がいいね。よくしようと。はいはい、というわけで秋晴れ最高。まあ、ほんでもうこちらもう、まあ、タイトルにあるように太陽光パネル、これスワウキの100ワットのタイプのもので、めちゃめちゃいいんですよこれ。今現在使ってる GH5S のバッテリー、これ充電してんだけども、こうモバイル電源とかさ、ポータブル電源って言ったりするの。これ 100V があるからさ、こういったやつでもさ、動いてるか分かるかな、これ分かる、ほら動き始めたの、これ 100V が使えちゃうの。ほんでやっぱ日本ってさ、もう本当もう自然災害大国で、どこにいてもさ、何があるか本当わかんないのが日本なんですよ。ほんでまあ地震とかね、いろいろあると、まず一番最初になんかやられそうなのが電気。台風の時も電気めちゃめちゃやられたよね。ほんで電気がないとさ、スマートフォンとかでもバッテリーなくなってると誰にも連絡できなかったりとか、情報を入手することもできない。またね、照明とかそこら辺もね、やっぱり電気が必要ということで、かなりね、こういったモバイル電源とか災害用に持たれる方、そしてまあアウトドア用にもね、そっちでめちゃめちゃ使えるからさ、そっち用に購入されてる方もめちゃめちゃ多いと聞きます。ほんで肝心のね、充電、もちろん 100V から充電することもできるけども、こういったソーラーパネルから充電することもできる。ほんで今回はね、もう1ランク大型のやつが出てたので、ちょっとこれ買ってみました。多分ね、今あるこの L 版ともね、相性いいと思うんですよ。なんか線適当にプルッと入れて中で充電して、まあただ防水対応かというとそうではないので、そこら辺防水加工とか、でも雨降ってる時使わねえな、発電効率落ちるからさ。まあそんなわけで、150W の力ね、どんなものなのか見ていこうかと思います。まず今現在のちょっとチェックしてみよう。今回のこのスワウキのポイントがね、この端子がついててさ、これで充電をすることができるってこと。
よし、OK。変わるのかな、100ワットと150ワットで。結構ね、曇りでも ある程度発電してくれるんですよ。あ、すごい、39ワットって出てる。充電してますな。あ、これは充電中の AC の使用はよしこさんなので、これ消しといて。いいね。で、またね、これ今こういう角度で、角度変えることでだいぶ違うのよ、太陽に向けてあげると。ちょっと変えてみようか。こんぐらいの角度がね、今ベストだと思うんだけど。あ、すげえ、78とか来てるわ。これ、これ一番いい角度だよな。80来た。めちゃめちゃいいじゃん。 80W だよ、充電入力入ってるよ、これやばっす。ということで、次 150W 行ってみようか。これさて、まずは問題は大きさなんだよね。どんなもんなんだろう。アップルとかと一緒だ。箱の中に箱パターン。出てきた、出てきた。あ、でも150でも思ったことかもしれない。出てきた。はい、こちらが 150W。 100W と比べると、まあ、もちろん面積大きくなってるよね。一回りも二回りも大きい感じ。あ、でもこの表面見てみると、なんだろう、表面の感じも全然違う。 100V すごいマットな感じで、こっちの方がなんかザ太陽光パネルみたいな、キラキラがしてる。あとポイントがね、結構ふなふなしてます。これらバキバキに硬いとかじゃないので、多少柔軟性はある。まあ、早速つないでみる。確認してみるとね、こういった端子があるんですよ。これ、この充電器買った時にね、このケーブルがついてきたと思うんだけどさ、これをつなぎ替えるだけ。ほら、こっちの先っちょにこれ出てるからさ、よいしょ。さてと、あとはこれなんか赤とか、まあ、色があるので、色に合わせるだけだと思うんだけど、あ、違う、プラスとマイナスか、こうか、オスメスになってるだけだ、これ。えい、そしてえい、今度 OK。 そう、あなたちょっとどいて、ちょんまげ。一応今度 OK。 あ、今度今細かなこと気がついたけどさ、端っこのこの処理なんかすげえ雑すげえ雑だね、なんか手でなんかこの R を描いたような、すげえ雑な R を描いてる。これここちょっと仕事がね、雑ですね。ここのね、なんか感覚もちょっとだいぶずれてるしね、これちょっと雑。大丈夫かお前。今来てる来てる。今 25W、 なちゃんと角度を向けてあげよっか。こんな感じかな。あ、すごっ。もちろん150フルフルに出ないけどさ、105とか出てる。いいじゃんこれ、105来たか。いい、斜めの台がないからこういったとこ置いてもいいのかな。どうよ、110見えた。めちゃめちゃいいじゃん。あ、すげえ、120近く見えた。 119W。 やる。これパーセンテージ分かんないのかな、まあ、パーセンテージもないから。まあこれ今1212ってなってるから、しばらく置いておくとさらにいいものになるでしょこれ。あとはこれをね、この天板に置くって方法も一つあると思う。これこういったね、穴んぼがあるからさ、こういったビニ体でやるとね、いい感じになるみたい。またね、いろいろこれも種類があって、日光に強いモデルとかもあるみたい。あともう一つ言うとね、これをさらにベニヤ板とかそっちの方に固定してやった方がより強力に固定できるとのことです。将来的に天井で考えてもいいのかなこれ。ちょっとしばらくこれ置いてみるか。いや、それにしても本当秋晴れはいいもんですね。暑すぎず寒すぎず、まあ、日陰入るとちょっと寒いけど。ほんで今みたいなモバイル電源、まあいろいろあるんだけども、今回持ってきてるのが 300W まで。家電製品って電源入れたりとすると、まあ、300W とかでもキュインって上がるんですよ、この瞬間的にキュインって。それが確かね 500W だったような気がするな。上限 500W、 定常負荷が 300W となってるんだけども、もっとそれ以上のものないかなって探したんですよ。なんか IH とかそういうの使うとね、だいたいなんか1300とか1800とか消費して全然足りないのよ。で、検索して、まあないだろうなと思ったらありました。モノタロウっていうところに売ってて、 2000W とか 3000W モバイル電源、ポータブル電源で持ち運びできるんだけども、160万ぐらいいらね。もしご存知の方、ああいうタイプのやつで 300W 以上、もう500とか600とか 1000W とかね、いけるやつもしご存知の方いたら、ぜひ教えてくださいコメントとかで。そういうのあると本当 IH 類がね、簡単に動かせるようになるからね、いいなと思うんですけどね。もう最高の最高は太陽光パネルで充電して、
それであのヒーターとかさ、あのパソコンとか全部を賄うことができたら最高なんですけども、パソコン類いけるんですよ。だけどもヒーターだけはねちょっとしんどいんですよね、調理用のヒーターが。なパキパキ音お楽しみください。なんとかなった。なんだかんだ前の会社のみんなともおしゃべりしてたから30分ちょいぐらい経ったかな。ちょっと充電量チェックしてみるか。実はさっきと比べると少しだけ角度変えた。意外に太陽って動くんだよね。あ、素晴らしい。じゃあ 100W 出てますね。106ワットで、ピコピコが、あ、ちゃんと 1,2,3 までいった。充電できてるじゃん。なせっかくなので今、お昼の12時前だから、あの置き方によってあのどのぐらい違うのか、まあ、多分今はねベストの方法だと思うからね。なちょっとここ置いてみよう。こんな感じで置いてす。あ、意外に 76W 出てるわ。この雑な置き方で十分じゃん。うんなら完全にこん中置いてみよっか。ここだと雨降っても大丈夫だからね、室内だったら。いやちょっとしんどいぞこれ。これゆっくりしんどいぞ。なんかビター入った。100ワットとか150ワットどっちがいいか考えてる方にとってもね、あのいい動画になるかもなこれ。どんぐらいいけるかいこう。発電効率落ちると思うんだよね、紫外線のなんかとかガラスとか1枚挟んじゃってるからさ、多少は発電くると思うんだけど。あ、37ワット悪くないね。この状態でそんだけ来るのか。はい、というわけでいかがだったでしょう。ちょっとあの雲類の時の発電がねどんぐらい来てるかわかんないんだけども、多少はいけてると思う。うん、あのこんな感じでね、ほんと太陽光パネルすごい便利です。手動でグイグイグイってやるやつもあるんだけども、結構手動ってめちゃめちゃ時間かかって発電めちゃめちゃ悪いんですよ。1ワット2ワット3ワットみたいな、なんかほとんどワット数が100ワットとか出ることが手動ではまずありえないぐらい。だからそういった意味でもね、あのソーラーパネルってすごくいいのかもしれません。一応購入ページはね概要欄の方に貼り付けておきます。以上ね、150ワットソーラーパネルのご紹介でございました。ちなみにめちゃめちゃ曇ってる時検証していました。このような感じでやってるんですけども、2ワット入りましたとさ。